はい、どうもこんばんは、健三です。今日はですね、くしゃみを、小よりを使って、くしゃみをで、今そのくしゃみを止められるかどうかっていうのを、やってみたいと思います。そうですね。なかなかこんなことやる人いないと思うんですけど、だからこそやってみようと、健三が立ち上がったわけです。というわけで、やっていきましょう。どうぞ。はあはあはあご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、俺、チャンネル登録、というわけで、くしゃみ、健三でくしゃみを止めてみたでした。チャンネル登録お願いします。